前よりも盛り上がっていきたいと思ってるんで、もうここアリーナだと思ってるんで、皆さん後ろのベンチ2階席だと思ってるんで、ぜひよろしくお願いいたします。次はですね、着物を使った少し雰囲気の変わった踊りに行きたいと思います。レッドという演目です。どうぞ。よいしょ。
聞こえますか？元気ですか？元気ですか？元気ですか？私ども宝船は阿波踊りという文化を全世界に広めようと頑張っております。これからも応援よろしくお願いいたします。せっかくなので皆さんもうちょっと前に来ていただけませんでしょうか。まあ僕たち阿波踊りというお祭りをやってるんですよね。なるべく近い方が感動が味わえるかなと、そういうふうに思います。皆さん、通りがかりの皆さんもね、このもしもし日本フェスティバルにお越しの皆さんも寒いですよ。皆さんあんまりね、ずっと立ってるのもちょっと寒いからね、そろそろあったかくなりたいと思いませんか？ OK。 それでは皆さん、コール&レスポンスってしてますか？僕が声を出したら皆さんが声を返す。よろしいでしょうか？ OK。 じゃあやってみましょうか。いきますよ。せいイエーイ。はい、イエーイ。はい、シャイな人多すぎる。ですね、皆さん、寒い気持ちわかりますね。今日この前雪も降ったじゃないですか。約52年ぶりぐらいなんですかね。雪も降ったと言われているそんな寒い中に、まあこんなに立ってられない気持ちもわかります。しかしながらこれだけは言える。みんなよりも僕たちの方が薄着です。わかりますか？皆さんが元気が出れば僕たちも少しは元気が出すことができる。わかりますか？ OK。今日は来てくれてありがとう。小学何年生？1年生？お、宿題やった？おー、よかった。皆さん、宿題ちゃんとやってます？大きなお友達、人生の宿題ちゃんとやってますか？ですね、学生時代だけが宿題だと思ったら大間違いです。10年前に言いなかった一言で後悔したこととかあるでしょ。それこそが皆さんの宿題なんじゃないんですか？今からでも変われるはずです。今勇気を出せばちょっとの努力で明日が明るくなる。違いますか？そうと決まれば今この瞬間に大きな声を出すことができるんじゃないんですか？ OK。 こんな寒い日に暑苦しくてすいません。最後に皆さんと一緒に大きな声出して終わりたいと思います。よろしいでしょうか？いきますよ。じゃあまずは手拍子からやってみましょう。いきますよ。ワン、ツー、ワン、ツー、スリー、ゴー。はい、はい、大森さんもありがとうございます。いきますよ。大きな声出してくださいね。いきますよ。Say yeah! Come on! Yeah! Come on! Oh, oh, oh! love you! I love you! We love you! We love you! 宝部でした。ありがとうございました。ありがとうございました。どうもありがとうございます。夕方6時から本日は中野やぐらステージ。
よりも盛り上がっていきたいと思ってるんで、もうここアリーナだと思ってるんで、皆さん後ろのベンチ2階席だと思ってるんで、ぜひよろしくお願いいたします。次はですね、着物を使った少し雰囲気の変わった踊り。さあ
ここアリーナだと思ってるんで皆さん、後ろのベンチ2階席だと思ってるんで、ぜひよろしくお願いいたします。次はですね、着物を使った少し雰囲気の変わった踊りに行きたいと思います。レッドという演目です。